あのちょっとずっと聞いてみたかったんですけど、はい、僕お酒飲んで二日酔いとかだと体調悪いの嫌いなんで、はいはいはい、なんかあんま好きじゃないんですよ、ガーッとこう飲みすぎるの、うんはい、でもしょっちゅうなんか飲みすぎてるじゃないですか、こいつですよね、はい、あれって辛くないんですか？辛くないですね。辛くない、こいつ飲んでる場所が楽しいって言うんですよ。その次の日と雰囲気が、あ、僕全然動けるタイプなんで、そうね、僕二日酔いあって動くタイプなんですよ、うん、気持ち悪くて動いてるのと別にそれ全然気になんない？なんないっすね。あとやっぱ動いたり飯食ったりすると僕ずっと多分逆流性持ちなんで、うんうんうん、入っちゃうと治るんですよ。いつか日になりそうな、本当に俺経験してるから。なんでその飲んでる時は最近そのひどくなるよって言われてるんで吐かないようにはしてるんですけど、うんうんうん、やっぱどうしても歯磨いてる時とか、あ、おえってなるもん、ね、おえってなっちゃうんで、それでもうペッて出たら、うん、あ、オッケーって治ったと思って普通に飯食ったら元気になる。こいつ多分肝臓がおかしいんですよ。要は多分あの鋼かなんかでできてる。二日酔いってそう全然素人だって分かんないですけど、うん、要は肝臓の機能が低下してお酒の処理機能が遅れるからどんどん年を取るにつれてお酒のその二日酔いになりやすいみたいな話です。でもあれってお酒飲んで二日酔い、ああきつい、うわ今日はもう一日寝とこうかなっていう多分マインドがほぼだと思うんですよ、うん、精神論、そうっす。結局メンタル系、あ、それでもよしちょっと外出て飯でも食おうかなって言って昼間起きてパッて出れば、うん、なんか夕方ぐらいには治ってる。今27歳だ、はい、27か27 27か知ってたでしょ。いや、それは知ってたでしょ。お前も27かなんか、ね、年齢的にさこう結構俺からするとだいぶ無茶してるなっていうに今は見えるんだけど、うん、じゃ30過ぎたあたりの時にライブで急になんか飲める量とかちょっと減るじゃん、そうですね、35から減ってくるっすね。その時どうする？でも株本さんこれ勘違いしてほしくないな、うん、お酒は好きじゃないんですよ、空間が好き、飲んでる空間が好きなだけなんで、はいはいはい、要はあれがコーラで楽しんだらいいんですよ、コーラで、うん、じゃコーラでいい、コーラでいいじゃないですか。でもさ要は飲みゲーやってさ、はい罰ゲームコーラ何が楽しい？まあ、いやでも嫌だから罰ゲームでも率先して廃炉してるよ。いや率先して廃炉を持ちかけてるの、うまい。ギャンブルと一緒だよ、この嫌なものが降りかかる。はいはいはい、そのうわーみたいなのが楽しいんだろうね、みんなで。え、一番強いのは誰なんですか、メンバーで？今は多分丸だと思いますね。あ、そうなんだ。圧倒的丸だ。俺だってライブさ前行ったよ、代々木体育館で。はい、ありがとうございます。行きました。あれが終わってたライブです。なんかさ、はい、やばこわけわかんないけど。これライブなんだ。招待していただいて、あの日はひどかった。な何これって。あれもう舞台袖で相当揉めてましたからね。かか要はもう延長、いやアンコールからのセットリが5曲ぐらいあったんですけど、うん、もうアンコールするかしないかぐらいのタイミングでもうそもそも終わりの時間だったんですよ、うん、アンコール1曲も歌っちゃダメだったんですよ僕ら、はい、でも社長は止まらないから、うん、もうアンコール歌うってなって、結局会場となんだわわみたいな揉めながらやりました。結構大変だった。しかもアンコール5曲ですればいいじゃないですか。あの人むっちゃ喋るじゃないですか、うん、そうね、うん、特に酒入るとやっぱもう感情がくなるんで、うんうんうん、いつもよりも多めにもう合わせちゃうんですよ。話が進んじゃうんだよね。もうベロベロでやってましたよね、うん、一切記憶ないらしいですね。本物なんやと思って、はい、はい、なんでアフターパーティー一人だけ来てないじゃないですか。なるほど、家運ばれてった、運ばれたさすがにね。そのレベルで彼のイベントのアフターパーティーに彼いないんですよ。誰のアフターパーティーなのってなるんですよ。すげえな、あれ本物だってちゃんとやるんすね。そうっす、だからその社長にそのやっぱ呼ばれたとか、それこそもう令和の虎の皆さんとかで、そうですね、いろんな方、やっぱ社長を見に来たっていう人とかもやっぱ大勢いるので、もうその人たちの挨拶回りでメンバーをすごい、いつもより倍酒は飲むし、社長のすごいところでなんやかんや誰かがケツ拭いてくれるんですよね、仲間が。だから結局そうなってるじゃん、全てにおいて。こんなヤバいじゃんヤバいじゃんなってるけど、結局なんか誰かが丸めてるみたいな、うん、見えないところで、まあ、どうにかなってる、どうにかし、だからそれがすごいよな、うん、